まだ青くて拙い、脆くて足りない、小さくて弱くてどうしようもない、僕だ。知りたかったんだ。成功と失敗なると罰の境界線を引く。としたら毒だろう。それじゃあ罰は何になって失敗を乗り越えたとしたら。それを何と呼ぶんだい、いつか名前をつけよう。夢は叶わない。願いは届かない。だから歩くのをやめてしまうのか。努力は報われない。誰も認めてくれない。だから走るのをやめてしまうのか。止まってしまうのか。やめてしまいたい。理由なら十も百の千もあった。でもそのすべて勝ちポケに見え一つがあった。逃げ出すための言葉なら飽きるほど浮かんだ。でもそれをこぼさないだけの輝きがあった。知りたかったんだ。明日と今日の大人と子供の境界線を引く。としたらどこだろう。大人になったらあれに涙でみんな言うんだけれど。じゃあ何もなれないだろうか今日の僕は。3年前誰かが夕空に投げた言い訳はもう忘れた。必要のない言葉がいつか口ずさむ歌にでもしよう。道しるべが抜けない。誰も教えてくれない。だから足跡は交わったんだ。出会えたんだ。壊してしまいたい。夜なら十も百の千もあった。でもそのすべて音を超える羽を持っていたんだ。あの日始まった物語はどこに向かうんだろうか。明日からも僕には宿題が増えたみたいだ。横一列でスタート切った。あの日の僕らはもういない。君の行く場所に、僕の行く場所に、それぞれは必要ないから。いくつもの挫折を越えて、いくつもの冬を越えて、羽が開くように、青い宝石が輝くように、だって見つけたんだ。眩しくて仕方ないが、その光の正体は、やめてしまいたい。理由なら、十も百も千もあった。でもそのすべて、ガチっぽけに見えたのは、どうしてあの日始まった物語。ガムガム先で僕ら見つけた光も手を照らせて答え合わせをしよう。思い思い描くたった一つの青く光る一瞬のきらめきを。